どうもこんにちは、ウルチです。今回も信長の野望創造戦国志伝やっていきたいと思います。さあ、前回北条氏康が死んでしまい戦国伝が途切れたというところの次ですね。なので今道しるべがないので、武田と北条を潰していこうかなと思いますね。それしかやることが特にないの で非常に、伊達くんと仲良くなれたので、姫、あ、そうか、鬼小島弥太郎に姫をもらいます。なぜかというと、長尾をちょっとね、ちょっと待って、説明しよう。まずは武将か。僕はね、小島弥太郎の、姫をもらっている。で、彼は一門になった。で、嫁げるというね、感じですね。うん、適当に言ったけども、まあそれによりということで、まあ息子に等しい扱いなのかな。で、厳しそうだな。ちょっと、おい、里見援護出せ俺に。よし、お前らもう取れ。お前らもう一回行って取れ。佐竹も取れ。よし、で我らはじゃあ北条の本体を叩くと。出陣するぞ。ちょっといざ参ろう。出るぞ。勝てるかな。承知いたしました。まとかしこまりました。佐竹、じゃあ里見が動くんで、それまで待ってれば敵は動く。さあ、長尾家の関東侵攻の難しいとこ、やっぱ雪ですよね。本当のその1500年代にこう雪で閉ざされたら、こう山道しか通り道ないから、正直大軍を送るの厳しいよね。かかれ。来ない、行こう。行くしかないや。加勢いたします。出陣するぞ。加勢いたそう。途中で北条帰らせるか。これってさ、僕は上杉謙信になれるんですかね。大前提さ、範政はいて関東管理譲ってもらえるかもしれないけど、その戦国伝を吹っ飛ばしてるわけだから。あ、息子生まれたんだけど。おっと、謙信影虎、歴史からどんどん逸脱していく。我が戦お見せしましょう。いざ参ろう。来ないね。加勢いたします。しょうがない、武田がいつ動くか分かんないし、さっさと攻めよう。どうするか。敵を追い詰めるのだ。お助けいたします。加勢しよう。攻め込む。敵将捕らえたり。止まりの次はこっちだね。出陣するぞ。逃げるなら今のうちだぞ。敵将捕獲した。よし、北条はもう虫の息だ。命令を下され。案外ね、目の前に立ちはだかる武田が結構強かったりするんだけど、どう ?4 位、え、国高なら2位か。我らぶっちぎりの1位ですよね。それはね、大内も、大内2位だろ、どうせ。ヘス3位か。2位は何、何県、島津か。島津もうあんだけで2位なの。マジか、切りないやん。そんな、ちょっと武将が全然いないな。柴田送っといて、あ、イロベだけ送るか。家臣団ちょっといじりますか。
よし、譜代は抜いとかないとな。村上の司教のどこが譜代なんでしょうね。彼はまだ全然譜代じゃないと思うけど、めんどくさいやつは従属させとくか。ちょっとこいつどうしよっか、後でまあ滅ぼせばいいか。ついでに加勢いたす。敵将捕らえたり。敵を追い詰めるのだ敵将捕らえたり。どうしよう。小田原は今ならいけるか。本庄取ったらでも小田原が本庄になるな。取れるけど取らないっていう選択肢もあるな。よし、また今度は取ってやろう。農場を始めましょう。報告いたしますぞ。小田原攻め切るよりは多分簡単だろう。やばいな、武将か。姫送るか、しょうがないな。多分ホラーがだいぶいるんで、帰れればだいぶ仲間増えるんだけど。ちょっとおいおい、ちょ畠山くん援軍を頼むよ。よし、彼らが行った後行こう。出陣するぞ。強行するか。我が落とす。畠山行ったね。出陣する。出てきたか。織田って今川倒した段階であんなんだっけ。もう統一してると。お助けいたします。加勢いたす。加勢いたす。ちょ待ってよ、包囲不完全。あれ半分か。出陣するぞ。お任せください。出陣するぞ。まあいいや、ちょっと攻めるか。でどうだろう、落ちるかな。被害的には勝てるんだよな。加勢いたそう。この戦我らの勝ちだ。お助けいたします。この炎、天の怒りと死ね。敵を引きずり出せ。しぶといな、やっぱり与田原城は硬いね。命を無駄にするでないぞ。攻め込む。よし、敵将捕らえたり。やっと落ちたぞ。城に乗り込むぞ。逃げるなら今のうちだぞ。敵将捕獲した。よしよし、越中進行もうまくいってるよ。表情を始めましょう。報告いたします。次のターンあれ落ちる。あ、関東も武器置かないとな。管理がちょっと大変だぞ。長尾乗りかけ殿に入っていただこう。小田原城にはここは一旦引こう。騎乗する。城に戻る。敵将捕獲したぞ。城へ戻る。城へ戻るぞ。一旦よし、小田原も、もう小田原じゃ、北条家ももうすぐ。残るは2条か。竹でやる前にやっとこうかな。ご命令を下され。報告いたします。結構あるから
越中武器置いちゃおうか。ウサミンがいいかな。ただちょっとまだ武将足んないから、もうちょっと待ってよ。投資中ね。あー、ユサくん、なんでユサくんがいるの。1しか上がってそれでいいんだね彼は。残り兵数確認しましょう。4400と2000合わせ、まあ8000としよう。家庭で長野と正影殿、あと沼田城から兵を出し、大丈夫今出た、彼らを第一陣として送れば、で彼らが勝とうが勝つまいが関東勢のみであとは勝てるでしょう。で影虎がここで帰陣し、兵数をうわ蓄えた後、そしたら兵数回復して武田とね入れるようになるんで、その時を待ちましょうか。今なんか説明おかしかった気がするな。要するに影虎の軍勢を整えた時、ちょうど北条が滅亡していれば OK と。迂回しちゃおうか。参るぞ。いざ参ろう。よし、だいぶ寝返るね。出るぞ。問題どっちかが援軍に来るかもしれないと。剣オッケー、来ないね。藤吉田攻めちゃったらいいから。加勢します。加勢しよう。囲め。加勢いたします。兵数考えれば、まあ、強行はあんま使いたくないんだが、使おう。いやすごいね。あーちょっと待ってよ、連合が解けた時敵になりたくないから同盟結んどこ。命を無駄にするでないぞ。敵将捕獲したぞ。あとは残すは市場のみか。すぐだな。出るとするか。出陣します。養生を始めましょう。報告いたしますぞ。武家系の管理もしないとね。とりあえずこの辺の、あれ、同盟中か。そういえばあいつと婚姻する気はないからな、こっちは。従属、あー、いや滅ぼすからいいや。国も婚姻、そっか同盟が、うん、まあ佐竹だけ同盟で、あと滅ぼしていこう。終わり次第ね、滅亡で。忠義を尽くします。忠誠を誓います。これよりお仕えしますぞ。忠誠を誓います。忠義を尽くします。城下に移ります。これより家臣となります。城下に移ります。忠義を尽くします。城下に移ります。あそこもう100なんだね。さ、武田はそうか、関東とお助けいたします。越後から攻め入れば多分あっけなく倒せると。正直今川を一旦味方に入れたいんだよね。強くはないけど、とりあえず武田とまだ関係があるから、連合が終われば仲間にしようか、従属させようか。遊びは終わりだ。敵将捕獲した。戻ります。さあ、あそこの城どうしようかな。命令を下され。どういう感じで武器を置こうか考え中なんだ。助政とりあえず送っときましょう。御用を承ります。ありがとうございました。
で、今はちょっと時を進めましょうか。風のごとく速やかに動け。で、そうだね、ちょっと攻める時の計画だな。できたらね、この三木家を滅ぼしていた方がこっちからも入れるからいいか。ちょっともう今すぐ攻めましょう。通信するぞ。連合だし、ちょうど。で、市場を作っちゃいたいな、この辺に。ただ高梨家があるから邪魔で作れないんで、まあいいか、どうでもいいや。佐竹とは延長ですね。宇都宮はもうとりあえず延長しといてやろう。よしよしよし、忠誠を確認しないとな。命令を下され、報告いたします。関東を手に入れましたよ。関東関連の名いただいてもいいんじゃないんですかね。とりあえず何、左近将軍名乗ってで送っておきましょう。板平岡さんですね。そうな、どうしようなこいつ。あ、中性よくなった。他のやつらも、あ、もう家宝ないか。まずいな、ちょっと一人だけ赤い。多分他にもいると思うんだけどな。あいつか、寄り金でもあげるか。忠誠が良ければあいつの武器作ってあげたのにな。しょうがない。あいつ結構パラメーター高いんでと思ったけど大丈夫か。いいね。で、この辺ちょっと窮屈なんでね、関東側に直井移動させるか。お前はどういう武器じゃない政策を打ってるんだ。大したもんじゃないな。関東うまく分けたいな。敵いないし今ならできるか。柿崎くん、本庄は古賀で五条あげましょう。ん、あー、まずい、消えてないっぽいな。ちょっと待ってよ、これだとこう消しておかないと。で、彼のその後には直江ちょっと越後で拠点数増やしていればいいか。7条ですね。7条で10人ギリか。柿崎もまあまあいいでしょう。ちょっと進めましょうか。敵将捕らえたり。あいつら言うても兵力ね、全然持ってないと思うんで簡単に倒せると思うし、ちょっと武田とやり合ってみるか。3000、4000、2000、2000か、5000。ほう、そりゃ強いね。まだまと連合をちょっと切れるまで待つか。もうじき切れると思うんだけど、関東側から武田に行った時に今川が出しゃばってくると厄介なんだよな。命を無駄にするでないぞ。武田の兵がこっちに向かってる。ここが貴様らの地獄よ。出陣します。我に打てぬ敵なし。敵将捕獲した。大道自信だね。ちょっと武将を入れて攻め込め。敵将捕獲した。城へ戻るぞ。これじゃまずいか。どうしようかな。命令を下され、報告いたしますぞ。これじゃまだ未完全だな。あ、55人もいる。
ちょ待って、じゃあ一旦宇佐美家を作ろう。でこの辺にいるやつは全員入れましょうか。覚えられる気がしないから、まあいいや。宇佐美さんは今城にいないから作れないか。カエルの的ということで、留守番入れて勝てるかな。900か。出陣するぞ。出陣する、勝てるだろう。ここが貴様らの地獄。斎藤がいつ信長にやられるか分かんないから、どっちかと手を結んでおきたいんだけど、報告いたしますぞ。この段階ならまだ斎藤かな。斎藤と一旦手を結ぶ。御用を受けたまわります。ありがとうございました。さあでは今回はここまでにしたいと思います。また次回お会いしましょう。